美容に敏感な方必見。エアコンが肌に与える影響がやばい。実はエアコンの風は肌の水分を奪い乾燥を招くことがある。外出前に保湿クリームを塗ることが大切だったんです。さらにエアコンの冷たさで血行が悪くなりシミやシワができやすくなることも判明。こまめなストレッチが必要です。肌トラブルを防ぐためにエアコンを使う際は注意が必要です。この動画が良かったらチャンネル登録といいねをよろしくお願いします。